はい、始まりました。パチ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 。どうも、田中太宏のポッドキャスト。わーい。さあ、ということでちゃんと、これ毎月更新してますね、伊沢さん。公約通り申請第2章のそうです。田中ポタポッドキャストは月1という、はいはい、これ3回目だっけ。もうあ、シーズン2は一応3回目。シーズン2、3回目、はい、3回目です。3ヶ月連続、はい、新記録じゃん。前回3ヶ月連続なんかやってないじゃん。いや、多分やってないからね。本当にやっぱり決めたらいいんですよ、こうやってちゃんと、うん、やるなったん。西口の日前後っていうね。分かりやすい。毎月最終、まあ、今回はちょっとそうずれましたけど、ね、一日ずれて。そうなんです。決して西口を見に行ってずれたわけじゃない。いやいや、だからそこはいいじゃないですか。そうなんですけど、あと今日ちょっとあの冒頭なんですけど、ちょっと悲しいニュースがありまして。ああ、石原真理子が万引きで。悲しいよ。いやいや、不揃い世代の。あ、そうですか。僕は思い入れないからちょっと。3000円持ってたらしいよね。あ、そう、3000円持ってて、いい弁当買えんのよね。で、なんだっけな、他に買いたいものが、お腹が空いた、お腹が空いたから3000円では他に買いたいものがあって。いや、お腹空いたら食い物買いたいだろ、普通。リンゴ買いたいの。いやいや、僕は思い入れなかったんだよ。あ、それじゃなくて、そっちの方じゃない。いけないでしょ。あの、僕、このポッドキャストで毎回聞いてるメンバーで、うん、あのレフリー、あ、元レフリーのエミリーさんと、小橋太ったの嫁を、あ、そうだね、上げてたの、この前、小橋。美女二人。いや、美女、まあそこはなんとも言えず。小橋太ったの嫁に会ったんです、うん、その時に、うん、なんと。あの、聞いたら、そんなに毎回聞いてるわけじゃないって言われて、俺も。格好つけてるだけでしょ。ああ、そうなの。大体、はい、あのプロレスラーとかも、はい、私プロなんて読んでないよみたいなっていう心理と一緒です。ああ、そうなの。田中太宏のポッドキャスト不安みたいなの毎回聞いてるみたいなのとちょっと、ああ、そう、格好悪いかな。そうかな。うん、聞いてないの。え、毎回聞いてると思ってたの。でも毎回勝手に思ってたわけじゃん。まあ、いや、まあそうですけどね。でもなんなら一回たまたま聞いたことあるだけだった。いや、そんなこともないっぽいです。昔はやっぱりね、あの、まあ自分も、僕のせいでもあるんですけど、やっぱりちょっと止まるとダメですよ。そうだ、いつやるか分かんないと。そうなん、それはそうだよ。そんなね、いつ行ってもやってる安心感が、やっぱりいつ行けばやってる安心感ね、店とかも。そうなんですよ。だからまあちょっと反省したんですけど、でもあのこの話したら、あ、じゃあまた聞くわって言ってくれた。あ、ナイス系。はい。だからおかげ助かる。だからまた小橋太ったの前聞いてくれてると。いやいや、さほど嬉しくない情報だな、それ。あ、聞いててくれた、まあ、まだもね、貴重な。そうです。あとダラーズプロレスの古川さんが、うわー、歯医者の、はい、ショックを受けてました。なんで、前回の放送を聞いて、なんて硬いんだって言って。そうなの、もう忘れちゃったよ。何の話してたんだっけ。いやいや、あれですよ、藤原組長流れの話です。じゃあ相談してたね。そうですよ。ああ、ダラズプロレスに対して硬い、硬すぎて、あ、文章的にはあそこで済んだけど、もっと一瞬硬くなったらしい。あの現場の記者によると。ああ、そうなんですか。もっと硬く、それ喜んでたんでしょ。ただ思った時はそういう藤原選手であってほしいんですよ。俺はそうなんですよ、実は。昭和新日本の道場のね、はい、とか守ってきた人が、はい、ダラズプロレスとか他の地方の。そうです。でもやっぱり実際悲しんでる、地方のプロレス団体の人たちも悲しんでた。やってやると。歯の一本や二本。いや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 、そういうわけじゃないと。すぐ直せるから。いやいや、意外と、まあだから、まあ反響。反響だいぶ棚ぼた周りの人だけだから。まあまあ、そうなんですけど、反響、伊沢さんで周りやなんかあるんですか。たまには伊沢さんの方に話入ってこないですか。あ、だって俺、ね、これね、あの、言おうと思ったんですけど、伊沢さんいつも俺ツイッターで上げるんですけど、伊沢さんもツイッターされてるんですけど、何の多いよ。あれ、あ、いや、俺上げたよ前回の、お前のリツイートしたよ。あ、そうですよ。いや、あれ初めてですよ。あ、そうそう。だから俺のあれだろ。あの、来たが。いや、いや、思いました。あ、伊沢さんも初めて俺のカミングアウトしてるね。たまたま、別に今まではしてなかったわけじゃないんだよ。え、そうです。たまたま忘れ、なんか。そういうのやってなかったわけで、やるよ、ちゃんと思い出した時に。ああ、もうありがたいです。見ないと、こう流れちゃうから、はい、たまたま見たんじゃん。前は、なんか、毎月、
やるっぽいぞみたいなのは書いてくれたんですけど、うん、初めて俺のをリツイートしてくれたんで、ああそうです、絶対 LINE してくれるみたいな、はい、なんだシュープロのツイッターの方にも勝手にいや本当にそこしたらそう、でもおかげさまか分かんないですけど、あの僕ポッドキャストの方で人気が見れるんですけど、あ前回のがもう、もうグラフをはみ出るぐらいの、もうグラフってでもそれ我々の番組の中では比較対象でしょ、他のいろんな人気番組とのグラフじゃないではないんですけど、第1回第2回とかの中では飛び抜けた、はい、今の中で今まで一番聞かれたのが前回です、はい、藤沢さんの効果も、じゃあもうでもそれやっちゃったら次のあるからね、それとお前がツイッターで拡散するしか広める方法はないけど、そうですね、まあそういう感じで、まあちょっと盛り上がってきてます、そうこの勢いを持続させて、そうですよ、いずれはオフィシャルなんだっけ、ちゃんと公認のいいんですかね、新日本の方、新日本のということで、あの僕ちょっと僕の話なんですけど、先月あれもうあまだ今月だ、今月のでもこれがきっともう来週あそうです、ね、出る8月に出る頃には先月、あ先月の7月 の, あのライオンズカフェって皆さん知ってますかね、あの新日本プロレス知ってるな、ライオンとね触れ合えるカフェでしょ、いやいやいや、そんな危ないカフェじゃないですライオンがコーヒー持ってきてくる、いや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 、そんな 生臭い、そっちの方もっとお客さん来そうですけど、ムスゴロ店長、いやいやムスゴロさん来てくる、あの新日本プロレスがやってるあれは湯河浜です、やってるカフェに僕、まあ、まあバイト、ただのバイトなんですけどね、でも一応そのアミューズがやってるんですけど、アミューズの人が、まあ、初日だからちょっと一回やってくれませんかみたいな、お試し、あそうお試しで、で行ってきたんですよ、でもなんと、はい、でしかもですね、あの一応僕行きますって書いたら、はい、思いのほかですね、僕のために僕見ました、あ僕のた会いに決まっちゃったよ、結構いたんですよ、そのツイッターを見て、そうですよ、わざわざまあまあ気軽にね、東京からちょっと時間もかかる、そうですよ、俺だって家から俺2時間半ぐらいかかりますから、ブーブー言ってた、あまあそこの人は時給が合わないそうだ、あこの話なんですけど、実はねあれ結構まあまあ安いって、あの交通費安いって交通費別な、あ交通費込みなんで、ちょっとまあまあ割合割合大変化でしたでも、もうそうやってね、わざわざ、そうですよ、俺だけしかも広島から広島からツイッター見てきた、間に合わないもう日も暮れちゃってんじゃない広島から東京に旅行来てる人が、あ来てる人、わざわざ来てくださいあ他にね、東京は見るべき、そうですよ、わざわざ神奈川の湯河浜まで来て、そうですよ、そんなのもあったんで、よかったですけど、なんかあんまりあの僕が来る前に真壁さんとかがあの収録とかしてて、ああそうそう、あれね、なんかイベントやってないけど収録とかだね、ケイオスとか、なんか田内さんも言ってましたよね、あの一人ぼっちです、仲間とかイベント全くやらないよねそうなんですよね、なんかでもファンの人なんかすごいグッズが、ああグッズがね、あそこだけでしか、そうでもなんかで販売してるようになったみたいな、ネットだから、ああ本当ですね、だから結構それ反響すごかったんですよね、でしかもね、そこのカフェは僕だけじゃなくて、あと伊沢さんお気に入りの JD と、ー JD はもう1、2回行ってるはずだよ、そうです、伊沢さんがあんまお気に入りじゃない梶健も働いてます、言ってんの梶健、はい、そもそもお気に入りかどうかともかくマッチョじゃねえじゃんあまあまあそうなん看板に偽りあるじゃないまあそうだったら 俺だって微妙な、まあ、なんとなく、いやそうなんだ、俺一回永田裕二、ああそうです、ね、他練習の時行ったけど、あの時行ったんですよ、そこまで別にマッチョ感はなかったけどね、そうなんですよ、あんまり、しかも若干分かりにくいよね、もうすげえ目立つ感じかと思ったけど、一瞬分かりにくいから、ああ、いっぱい並んでる、特に、ああ、そうかもしれない、なんか、本当、こんな裏返す話なんだけど、人が本当集まん、マッチョの人が集まんなかったらしくて、すげえ苦労してた、そうだね、まあ、本当ね、多分交通費ね、込みが結構きつかったのだ、それでもうやめちゃったんでしょ、俺は1回、初日1回で、やめたっていうか、まあ、そもそも、その後は、入らなかった。そうですよ。もともと1回だけと。1回契約。あんまチキやん。いや、あんまチキやん。ちょっときつかったんで、やっぱり。だって、手取りしたらすげえ安いですもん、本当に。
だからでもね、その初日は棚本ぐらいしかいないから、ああ撮影も求められたり、いや意外と東京ウォーカーかな、うん、撮影とか3回ぐらいやったかな、まあ、マッチョカフェ的なの若干流行ってるでしょ、世の中的に。ああ、そうですよ、流行ってます。鳥取海じゃなくても、はい、鳥取でもやりましたよ、僕一回。どこのマッチョカフェにも顔出すんだよ。鳥取あたりだったらまあまあいいマッチョとしていけんじゃん。そうですよ、しかも結構楽しかったです。でもやっぱ引っ込みジャンの人が多いんで、まあ、大変です、ね、鳥取そうです、大変でしたけど、無駄に盛り上がった、はい、サブレた繁華街で、あ、いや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 、まあ、確かに間違ったらないですけど、間違ったらないです。スタバはなかなかできなかったけど、マッチョカフェはまあそうそう、まあまあ早いうちにやりましたよ。だから結構そんな感じで、まあ、もしよかったら JD もまだやってますんで、よかったら行きたい人いたら、グッズもあるってことなんでね。あとですね、その後僕これ結構すごいんですけど、お笑い芸人としてですね、なんと鳥取で講演会してきたんです。講演会も一流レスラーとか芸能人、そうですよね、あの芸人でも大船長っていう、鳥取にある大船長っていうあのところがやってるケーブルテレビがあって、そのケーブルテレビがなんかそのなんていうかな、地元を紹介するようなテレビ、あ、紹介 VTR を町民で作りましょうみたいなことやってる、素人の人になる、そうです。でそれやってたんですけど、やっぱりどうしてもその素人の人たちの限りで作ってるとちょっとなんだろう、でもないし、そうですそうです、なんかもうただダラダラした感じ、そうなんです、ここは一つ、ああ、そういうことです、地元の、はい、いるじゃないビッグスターをって呼んでってことなんで、あ、それは、はい、こうぜひ込みじゃなかったの、あ、いやいやいや、地元はいいの、当然込みですけど、それはで込みでも全然プラスも出る、マジで結構な額いくじゃなくて、鳥取なんかね、まあまあ、なかなか飛行機安くならない、まあまあ、そう、青春18切符代か、いやいやいや、一応交通費込みでもプラス出るような、はい、あの値段いただきます。誰を対象にしたで、そういう僕の、あ、最初に聞いた話だと、そういう テレビ業界にちょっと興味がある方が来るってことだったんで、結構僕真面目に、まあ、例えばカメラは気にしましょうとか、あとコメントはあの区切りやすくした方が編集しやすいんですとか、そういう結構番組のあのなんだそういうことちゃんと、うん、あのあれですよ、ワープロに、あの、バズボンで、あ、そうです、原稿作って、あ、そうです、作ったんです、作ってちゃんとみんな全員も作って、ああ、もうちょっとした授業、そうです、ちゃんと真面目にやろうと思ったんで、あと真面目な人が来るって聞いた、うん、そしたら行ったらですね、なんかね、なんかもともと暗いんだけどお笑いを通じてなんか人と喋るようになりたいみたいな、なんかそういう自己啓発セミナーみたいな、なんかお笑いを通じて僕明るくなりたいんです人たちがいっぱい集まってきて、聞いてなかったの、詳しくは、そうです、誰もテレビに興味ないというか、そんなの渡されても、はい、せっかく3日3晩かけて本当そうですできたプリントが、俺まさかの自己啓発セミナー、これ聞こ、いや本当そうだなと思って、で思って、あ、でも啓発する方でしょ、僕一応あの高校の時にあのなんですよ、あの引きこもりだったんですよ、だからそれを多分向こうの人も知ってて、これはいいってなったんですよ、だからでそれをちゃんと伝えてくれればよかったの、ね、そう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 、本当そう聞けばよかったの、ね、でもそのお前も聞いてないでしょ、自己判断でしょ、いや、まあ、なんとなく聞いたの、でもね、ざっくり何話せばいいんですかみたいな、ああ、だから、あ、もちろん向こうがなんかレポーターレポーター体験みたいなのやりましょうみたいな、まず俺が見本を見せて、その後やってもらうとかにしましょうみたいな感じで、まあ、でもそれも緩い感じだったんですけど、まさかね、行ったらそんな感じだったんで、だからみんなもだからそんなレポーターの話よりかはどう引きこもりから抜け出したんだみたいな引きこもりがなぜそこに集まったの、出てきてんじゃん、もうその時点で引きこもりだいぶ解放そこまでわざわざ来たんでしょ、まあそうです、ね、まあ引きこもりとか引きこもり反引きこもりとか、引きこもり事案、ああそうです、あの人見知りの人見知り直したいんですとか、そんな人の、いやでも経験者だから説得力があるからね、まあ一応そうなんですけど、だから辛かったですよ、いいアドバイスな、いやで俺偶然だから資料作ってなかったね、それ関して、それに関しては違う、一生懸命話してたんですけど、その中で俺アドリブで、そう、偶然すごいいい言葉出まして、人間っていうのは
他人と自分を比べると、なんかやっぱなんか、あ、俺ってダメだなとかして、あとネガティブになっちゃうんですけど、どうせ比べるんだったら、今の自分と過去の自分を比べて、過去に比べて劣ってるだったらそれはダメなことですけど、人と比べることはありませんよって言ったら、もうみんながもう、本当ですよ。そんなことさえ気づかずに来てきたやつらが、いやいやいや、やっぱり引きこもってたから。やばい、みんな本当にみんな拍手で。確かにその何かのコンプレックスっていうのは、はい、人とのね対処から生まれるから。そうなんですよ。でも引きこもってたらさ、ずっと現状時代。いやいや成長しないから出ないや。だから出ると、はい、それぞれ人と比べんじゃなくて、そうそうそう、出ればもうその時点で昨日の家にいた自分より成長一歩進んでると。これアドリブで出たんですよ、俺。考えたんじゃなくて。でもみんな、ありがとうな。いや、すごい。みんな拍手で、で、その後一応なんか書く予定もあったんですけど、もうそこがあんまりにもスタンディングオベーションだったんで、もう、これで OK しましょうみたいな感じになって、もう、でもみんなも本当ありがとうございますみたいな感じで。明日から実践します。そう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 。すごくないですか？頼むと先生、ありがとうございました。はい。で、主催者の人も、これは素晴らしいんで、うん、あの学校とかでやるようにしましょうとかって。学校に？はい。で、今度学校、まあまだ決まってないんですけど、こう、ちょっと、そういうの出していきますよとか。行くの？もう、決まれば行きますけど。交通費込みでも。いやいやいや、またもかな話。すごくない？小学生相手とかには。ああ、もうもちろんもちろん。小学生には分かるのかな、でも。でも、本当、きつかったですよ。で、また一つ、はい、芸人、あのトークの術を上げたわけだ。上げたわけですよ。アドリブでね、笑いなし、そこは。最初だから笑いガンガン入れて言ったんですけど。一応ね、芸人だからね、そうやって、笑い、そういう場に立ったら笑わせようと思うのも、芸人だから。みんなびっくりしたんですよ、なんか笑い。似たとこやるとなんかびっくりしました。面白くなくて。いやいやいや、ここ芸人だから一人で。しかも俺も悪かったんですけど、だから俺はそういうちょっとなんだろうな、目指してる人が来るって聞いてたんで、営業用の分かりやすいネタがもう一応僕も持ってるんですけど、それをやっても仕方ないなと思って。ああ、もうそんな見慣れてる。そうそうそう。もうちょっとマニアックな。マニアックな、あの本当に僕は。一応面白そうって番組で最初まで残った、まあ、ちょっとぶっ飛んだネタあるんですけど、それやったらみんなドン引いちゃって、もうやばい、でもつかみが最悪だった、つかみ最悪だったんですよ、本当に心が折れそうに、はい、なったんですけど、まあその昨日の自分と比べて、はい、だいぶ下がっちゃって、昨日ももうちょっと受けてたのに、いや本当そうですよ。でもなんとか自己啓発系でなんとか違う話題、はい、話していった最後のスタンディングオベーションの場で空気を読んだわけだ。そうです。瞬時にニュースと一緒だもん、ね、観客の、ね、空気を、ね、求められてるものを、はい、ね、笑いじゃないんだと、この、はい、この人たちは俺芸人なのに、はい、お笑いじゃなくて真面目なアドバイスをいやそうです、人生におけるだから地元の新聞紙とかも来てて、ね、きつかったっすよ。もう着々と地盤固めてるのと、そうなんだ、いつでも地元帰れるチームで、県知事だ、市議会選だ、いやそうっすよ。でその次の日が鳥取ウェーブって言って、ああ鳥取でウェーブは、ウェーブで初めて女子プロその手伝い行ったんですけど、だって何もすることないでしょ、じゃあ、あそうです、だからただ棒、まあ、見てプラプラして、そりゃ普通にいぶかしげな目で見られてもしょうがないですよ、お前にも責任ある。でも俺トヨタさん、あトヨタさん迎え行ったんですよ、トヨタさん、ああなんか変なつまんないあの行動、あの旬なネタの、あれきつかったんですよ、あれあんなこと言ってた、いやあれ神さんが、うん、僕と橋本さんって来てダラズプロレスさんで迎え行くってなったんですけど、うん、ちょっとなんか面白いやつ動画撮ってきてとかってなって、でまあそういう相手が出て、うん、トヨタ由美子でバツってるって真由美だってやるってなって、で俺も橋本さんもトヨタさんの初対面なんですよ、でガビさん仲良しだからいいけど、気になるね、でそのだから2人でそれやるの、大物だからね、トヨタまだ見つけて割と緊張感高い、いや割とだけどめちゃくちゃ緊張感、でももう俺もガビさんの手前もあるからやるしかねえと思う、
って、で、やったら、東一さんが、めっちゃ怖い顔で、あの、恥ずかしいのやめてくださいって言って。怖い。最悪だと思って。俺、それ、空港から、その、体育館までが1時間あるんですよ。長いんだ、それもう。俺、県超えちゃうと、鳥取県じゃねえだろ。から1時間、俺、この人と、無理だろ。同じ車死ぬぞ、と思って。そしたら、あれだ、やってくれたんだ。あの、議員みたいな。このハゲ、違うだろって言って、急に車乗ったら、ふら、全然。録音してたもん。全然。引っ叩いて送ったとかね。緊迫感だね。いやいや、だそんな初対面だからね、そんな、ね、フリー、ないもんね。そうって、俺もやっべ。何雑談していいかも分かんない、ね。やっばいと思って、俺。とりあえず、俺は変なファンじゃないってことをアピールしないとと思って、とりあえず、太田プロで芸人やってますって、東京スネークとか全部、とりあえず話して。でもなんか、まだ硬いんですよ。最初の印象がもう最悪だった。最悪だったんで。余計なことして。でも、その後、トヨタさんコンビニ寄ってくださいとか言って、コンビニ寄ったら、トヨタさんが、あ、トヨタさん一人で買い物行ったんですけど、帰ってきたら、僕らの分までお茶買ってきてくれて、うん、あ、暑い中ありがとうございました。そこでもうなんとか、トヨタさんもなんか、あ、そこまで怒ってっていうか、まあ、あんまりいい気はしなかったろうけど、なんか、向こうもあれだったらちょっと警戒してたんじゃない。そうです、そうです、おそらく。でもまあなんとなく分かってくれてみたいな。そっからすごい面白い話いっぱい。面白い話いっぱいしたの。あれまあ話していいと思うんですけど、なんか便所の水飲んだ話とか。すごかったよ。便所時代、ね。そうです。まあ練習で水飲んじゃいけない。水飲んじゃいけない時代だったんで。体遠征とか便所行った時に。あの若手が私一人しかいなかったらしくて、で水飲む暇もなくて、でタイのですよ、タイの弁当の水の飲んだらしくて喉が渇きすぎて、ただぶっちゃけそれ飲んで当たりたかったらしいんですよ。なるほど、もう雑用もしたくないし、そうすげえな、でも命がけだな。いや、そうです。で一石二鳥だと思ってガーって飲んだら、次の日全然元気だったんですよ、ね、それ以来タイの水を仕入れて健康法で、でここまで現役で全然元気で、自分にびっくりしたって、なんで私あのベンダーベース飲んだら元気なんだって。そっちの話の方が面白いじゃん。そうそうそう、芸人の変なボードより。そうなんですよ。でもそういう話してくれて、なんとか若いくなって、いやでもあれきつかった。俺ホントトヨタの穴見に黙られたらちょっと怖いよね。そうですよ、僕は中大学生、やっぱりね、前場にいた人なんで。ただガミさんはトヨさんもすごい優しい人だって言って、別にそんな怒ったりしないよって言って、いやいやいや、でさっきのどうでしたって聞かなかった、虫飼いさんも、いやいや、それは虫飼いさん、タイの水も面白いんですけど、いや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 、で会場着いたら、はい、ガムもこうやってたでしょ。いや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 、あの人やってないんですよ。このぐらいの構えで、ね、そうですよ、あの人として、ね、俺らにぶん投げただけですから、あの人も女子プロがする、あとはもう距離を置こうと思って。大丈夫だよ、向こうも近づいてこない。お前が置かなくても向こうも、向こうも置いてんだから、そもそも。そう、確かに。おかしいな。このままもう平行でいきます、ね。もうだからやめちゃったんです、スターダム行くのも。ああ、いや、そういうことじゃないですけど、スターダムはちょっと別な気がするね。でもちょっと怖いんで、女子プロレスは。で、その後は、これ、ビッグニュースですよ。うん、あれですよ、この前ちょうど後藤桃之とあのドサンゴ室田の話してましたけど、ああ、してました、棚橋さんのね、うん、モノマネ芸人もついに、はい、これでもなかなかあれだよ、はい、タイガーマスク4代目がいるのに、はい、タイガーマスク W デビューさせちゃう新日本と同じぐらい、おついに肩叩き、もう戻る場所ないって宣告でしょ。ああ、なるほど。なかなかシビアなことすんなと思う。ああ、なるほど。プロレス団体見てると思って。ああ。普通だって、作らないでしょ。もうもう。そこまで深い考えが。ないと思いますけど。俺はもうそういうことで考えて。いや、でも、リンシグリッチプロレスで、棚卸しひろしさんっていう。まあでも、もともとやってたんですけどね、杉田さん。僕よりか前に。ああ、棚橋。はい。棚卸しひろしってやってたんですけど。棚卸しひろし、まあなんかコスチューム良かったよな。コスチュームすごい良かったんですよ。ね、今聞いたら手作りだっつって。で、シューズだけが3万した。あ、そうだ、シューズも買ってんの。買って。どうやって作るか、何なの、紙で作ったって言ってました。奥さんが作ってくれたって言ってました。
なんかすごい言われるんですけどね、僕的にはすごいいいことだなと思うんですけど、タラシの詩が広まれる。だってハイフライフロー綺麗だよ。そうですね、セイタさん運動神経いいの。そうだよね、ロープ渡りとかね、はい、これ言う逆に、はい、タラモタ復帰へのあれかもしれない、フレかもしれないっていう、どっちの見方もできるんです。ああ、なるほど。タラモタシロシがある程度の神経を得たところで、はい、これどっちの入場者まで出てきたのかね。ああ、そうですね。でもそれはやっぱり棚卸しを上げてんじゃないですか。それはやっぱ先輩です、上げてんの、ね、じゃあこれでどうするの、この後は。まあ、そうですよね。棚ぶたと棚卸しの関係は。でもなんか杉田さんがやってるんですけど、棚卸しとして、小馬場さんね、小馬場さんがすごい逆に俺に気遣ってくるんですよ、うん、なんか電話くれたりして待ってるぞと。あ、いやじゃなくて、いい、なんかそうそう、すごい気遣ってくる、まあ、ダメっていう権利もない。そうそうそう、本来棚卸しに気遣ってくる。まあ、そうなんですけど、これでも西口ドアでだったらできるじゃん。そうなんですよ、ダブル棚卸し。いや、言いたいです俺、正直シングルでも確かにモノマネするアントニオ猪木がそうだけど、はい、そう、大物になればなるほど、はい、何人もにモノマネされたらステータスだから、はい、棚卸宏にとってはいいこと。そうですよ、いないだろう、ね、今、うん、長州力だって、まあ、小力さんだけでしょ。そうですね、あアントニオ猪木ぐらいじゃない、何人もにモノマネされてる。そうですね、ってでもずっとやっていくのかな、その心配もあるけどね、若干。あ、まあ、に関してまあまあいろんなキャラを持ってるから、まあ、いかなきゃいるんで、うん、まあ、まあ、でも僕もいろんなキャラありますから、ワイドショー船木とかもワイドショー船木ってあんまり侍にちらっちらってるだけじゃん。もうだから結構これは業界が揺れてますよ、棚卸しロシに、うん、揺れてる。ただ本人まではまだ届いてないと思う。ああ、でも俺はいいことだと思いますけどね、棚卸し、はあ、会にとっては。そうですよ、あと杉田さんすごいいい先輩なんで。なるほど、はい、人によってね、違う誰かがやったらちょっともやってもらう。いやそんなの、いやいやいや別に知らない人じゃないんで。いや、西口の人は大体知らない人じゃないだろ。やってる、だからまあまあ、だからこのダブル体制で今後はダブルキャスト、うん、そうですよ。ダブルキャストって西口に関しては、うん、しばらくどう、そう、ドアはどうなの、ドアの話に。ドアは9月13日、だから13、湯沢さんもお願いします。9月13日、はい、だいたいあれじゃない、忙しい時じゃない、何曜日、確か水曜日か木曜日ですね。そうだね、西口とか西口だと大体行ける日なんだよな。いや、お願いしますよ、本当に困っちゃうんだよ。西口ドアもでもちょっと今俺の都合上、一身上の都合で行くのやめてるのに。ああ、西口ドアは行っても木曜日、14が木曜日、13が水曜日、水曜日ですよ。これは工業線 DDT クラブアトムがあるよ。ああ、だったらピュア J 花屋敷がある。ああ、ピュア J とか大丈夫です。これも東京で、まあ、俺は行けそうだな。あ、 DDT やるんだ。僕ね、あとこの流れで恵比寿か酒場で僕ちょっと一日店長やらせてもらうことに、まあ一応決定は決定したんですよ。だから9月12日までにどれでもいい、どれでもいいですけどってなったら、ああいいですよってなったんで、うん、そこはライオンズカフェが蹴ったけど。いやいやいや、こっちは自分から。いやいや、コピー引っかかんないし。いやまあ、自転車で行く。足からだのついでに。あ、まあ、そうそう。だからぜひね、そちらも来ていただいて、チケット販売し、すごいするんで、売らないと。ここでもうお姫様抱っこで。あ、いや、しますね、チケット買ってくれる。はい、ぜひぜひ。チケットいくらするんだっけ。一番安いのは2000円です、自由席。でもほぼ自由席でしょ、西口って。そうです、1列目2列目以外が自由席です。今でもそこ大指定席は大体売れてるんじゃないの。指定席はだからもうあとだから逆に40席ぐらいじゃないです。なるほど、
割とあるな。でもまあ、いやでも まだ7月ですからね。1人1、2枚売ればもう販売しちゃう。シェスキやばいです。あと自由だ、はい。なんでまあやるんで、よしよかったら恵比寿か酒場、加藤さん来てくれるのかな。大丈夫、退院してるのかな。退院してる。ああ、加藤さんにも連絡しないと。そうだ、お前買ってもらってもいや、そうですね、加藤さん買ってもらって、まあ、やるんでよかったら。あと、ね、これはちょっとあんまり 俺的に8月25日かに、あの 僕が出てるお笑いライブがあって、それ誰か来てほしいなって。なんだよ、それ宣伝会、本当最後にお知らせはね、それも。ああ、ちょっと来てほしいんですよね。後輩の主催ライブなんですけど、毎回出させてもらってるんですけど、なんかこれたまに呼ばないと思って、でもなんだかんだいつも満席なんですけど、そうですね、もしお笑いで、まあ、それまでにまた次回もな、次回の日だから22か、間違えた、29じゃん。あ、29か、最初。あ、全部だ。じゃあ、まあ、その時までに、じゃあ、西口動画もう、完売ぐらいになってれば。まあ、そうですね。指定席はでも完売してますよ、さすがに。させますよ。自由席も。はい。いやいや、自由席はでも。自由席はでも売るんでしょ、前よりも。頑張りますな、とかもしますけど、まあ、よかったら、その、8月25日、お気に入りライブっていうのがありますんで、秋葉原でありますんで、もし、来れるって言ったら、ぜひ。ぐらいですかね。僕、うん、そうです、はい。いいですよ。もうね、会議があるんですよ。ああ、会議というのは結構会社の5時から。あ、そうなんですね。はい、じゃあ、そうか。締めのね。大丈夫、まあ、今回の、はい、取れ高は、はい、あったかね、なんか。あ、あなたの、その、なんだ、映画ハワイオンズキッチンと、はい、鳥取の、はい、公演の話。はい。あとウェーブが硬い。ウェーブ、ああ、そう。そのトリプル、あれだね、3つのディスった。いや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 。ライオンズキッチンともに。いやいや、ディスった。前回、失敗。そう、ウェーブ硬い。はい。で、棚卸博士も出てきた。次回からは棚卸博士のポッドキャスト。まあまあ。より面白く。ああ、そうですね。一回でも、でも一回来てほしいですね。せっかくだったら。全く別に、どっちも声だけだったら全く。でもね、お足は。はい。あの、ものうまいじゃん、カラオケで。めちゃめちゃうまい。だから、意外に棚卸博士の声真似も待ってたらするかもしれない。はい、僕でも、ちょっとだけできるんですよ。マジで。ちょっとだけやってよ、じゃあ。はい。悪いのから。俺はな、生まれてから一回も使われたことないんだ。これ見てるから普通に棚本がいつも通り喋ってるとしか思えないけど、これ音だけで聞くと、はい、まあまあ似てんの。でも僕一回サムライテレビで声真似したら、声もできるんですねって言われました、ね、はい、一応メディア通して言われましたよ。新日本とかまだ行かない人でしょ。まあ、サムライでもインディーの仕事とかやってる。多分そうです。適当な。がっつりファンじゃない人です。でも別にエリオか父がやるのも似てないしね。ああ、まあまあ。間とかが面白いだけです。まあそう。あんまり特殊難しいけど、それをマスターしたらもう一躍。まあまあ。自然の中でも群を抜いて。はい、そうですね、頑張って。まあそういう感じで、ぜひよかったらですね、8月25日お気に入りライブお願いいたします。ということで、じゃあ最後は、今日もポッドキャストを聞いてくれた皆さん、愛してまーす。